こんにちは、カモメバタ K です。僕は料理が趣味なので、手軽に作れるレシピを4コマで紹介します。時間ないから早速いきましょう。今日のレシピは豆苗の卵とじ炒めです。1コマ目、豆苗の根元を3センチくらい残して、包丁でスパッと切ってさっと洗います。2コマ目、卵を2個くらい溶きます。3コマ目、豆苗炒めます。味付けは塩コショウです。4コマ目、卵を入れたらこんな感じで完成です。どうですか、割と渋いレシピで始めちゃった感じですかね。でも豆苗って水を張っておくとまた生えてくるから本当助かるんですよ。お金のない演劇人の味方って感じです。ぜひ試してみてくださいね。気が向いたらでいいですけど。ではチャンネル登録お願いします。